悪いな。おめえ倒さねえとスズランのてっぺん取れねえんだ。スズランにてっぺんはない。あんたが芹沢を倒したように新しい奴が次から次へと出てくる。それがスズランだ。その相手をしているうちに卒業ってことになる。制覇は夢となって消える。それはどうかな。容赦しねえぞ。行くぞ。もういいだろう。お前の敵は俺じゃない。全部壊してゼロになれ。ケンジ。
前にかけてんだからな。負けんなよ。今日で最後か。あ、卒業祝いには持ってこいだ。花を持たせるつもりはねえぞ。なもいらねえよ。これだからスズランは面白い。いいじゃねえかよ、カラスで。カゴに入れられてよ、飛ぶことも忘れちまうかわいそうな鳥に比べりゃ、ずっといいじゃねえか。俺はカラスで十分だぜ。起こされちまった。お前なんでてっぺんを目指さねえんだよ。そんなものはねえ。だったらなんでスズランにいる。お前みたいなやつがいるからだ。こうやって一番上から見下ろしたら俺たちなんてただのゴミだな。俺たちみたいなカラスはそのゴミみたいなものをつついて生きていくしかねえのかもな。リンダマン、俺がてっぺん取るまで待ってろよ。調子になんだ。後悔すんぞ。なんつってんだ、聞こえねえな。お前もスズランの面構えになってきたな。カゼオちゃん、かわいい1年生も見てんぞ。先輩、次俺の番すから。うっせえ、黙ってろ。俺がスズランの鏑木和夫だ。